こんにちは、モリです。今回は手織りでミニクロワッサンを作った時の動画です。少しずつ伸ばして生地とバターの層を作っていきました。ぜひ最後まで見ていってください。材料はこちらです。まずは前日に生地と折り込み用のバターを用意していきます。最初に生地作りから、ホームベーカリーに牛乳と水、強力粉、砂糖、塩、バター、ドライイーストを入れ10分こねていきます。スタート。こねている間にバターを四角いシート状に整えていきます。少し常温で柔らかくしたバターを適当な大きさに切ります。叩きながら少しずつ四角い形にしていきます。伸ばして平らにも少しずつしていきます。ここでポイント。バターは叩くことで柔らかく形を作りやすくなります。硬いからと加熱して柔らかくすると折り込みしづらいバターになってしまうので注意です。形がまとまってきたらラップに包み形を整えていきます。当日バターのシートを作っても大丈夫なのですが、私は硬さの調整がしやすいかなと前日に作っていきます。四角いシート状になったら冷蔵庫に寝かしておきます。生地が出来上がりました。出来上がったら生地もまとめてラップに包んでいきます。包んだら冷凍庫で30分休ました後、一晩冷蔵庫で寝かせます。おやすみなさい。次の日です。折り込みをしていきます。生地がくっつきやすいのでしっかり手粉をつけていきます。最初に木のシート状にしたバターを包むために生地を四角く伸ばしていきます。角ができるように四つ角の方面に伸ばしていきます。ラップをしたままのバターを包んでみて確認していきます。まだまだ全然包めそうになかったのでもっと大きくしていきます。包めるくらい生地を伸ばせたら風呂敷包みにしていきます。バターの包み方は観音開きと風呂敷包みがありますが、私は風呂敷包みの方がバターの位置がずれにくいので風呂敷包みにしていきます。つなぎ目はバターが飛び出さないようにしっかり閉じます。バターが包めたら折り込みをしていきます。バターと生地がずれないように綿棒で生地を押していきます。次に少しずつ生地を伸ばしていきます。上下交互に伸ばしていき、少しずつ伸ばしていきます。生地を少しずつ伸ばしていくために綿棒の下に10ミリの厚みの棒状のものを入れ伸ばします。私は牛乳パックを重ねたものを下に入れやっています。10ミリ、7ミリ、5ミリの順に厚みを変えて少しずつ伸ばしていきます。無理に伸ばすと崩れてしまうので上下交互に少しずつ伸ばしていきます。昔専門学校でクロワッサンの折り込みをリバースシーターでやってる時に手ごまが少なくてシーターのローラー部分に巻きついてしまってからクロワッサンの折り込みが少しトラウマだったりします。ただ慣れると綺麗な層ができるので手織りで同じ綺麗な層が作れるようになりたいです。伸ばせたら三つ折りにします。三つ折りした時もずれないように中になる折り目もしっかり折り目部分を閉じておきます。折りたためたらラップをして冷蔵庫で30分ほど休ませていきます。おやすみなさい。2回目の折り込みを行っていきます。先ほどと同じように10ミリ、7ミリ、5ミリ、2.5 ミリの順で伸ばします。伸ばせたら三つ折りしていきます。今回三つ折りを3回行って生地とバターの層を27層作っていきます。一気に3回行うと層が崩れやすくなるので休ませながら折り込みしていきます。三つ折りできたら冷蔵庫でもう一度30分ほど休ませます。休ませたら3回目の折り込みをしていきます。
2回目までの時点で層がかなり薄くなっているので、伸ばすと層が崩れやすくなっていますので、さらに少しずつ伸ばしていきます。伸ばせたら三つ折りをして、ラップをして、また冷蔵庫で30分ほど休ませていきます。おやすみなさい。休ませたらまた生地を先ほどと同じように伸ばしていきます。伸ばせたら端を切り落とします。端の方はバターが行き届いてないので切り落としちゃいます。クロワッサンの大きさを同じにするために幅を5センチのところに跡をつけていきます。上は間になるように跡をつけていきます。跡を目安に三角形に切っていきます。切るときは層が崩れないように包丁をスパッと切っていくと層が崩れずにできるのですが、なかなかスパッと切れないです。全部切れたら成形していきます。軽く生地を引っ張ります。軸になる部分も伸ばし、くるっとして軸を作り丸めていきます。本当はもっと薄く生地を伸ばしていきたかったのですが、均等の力で伸ばすのが難しく、ぼってりとしたクロワッサンになってしまいました。まだまだ試行錯誤中です。成形できたら天板に乗せていきます。乗せたら35度で50分発酵させていきます。発酵できたらハケで卵を塗っていきます。卵は層が見えている部分にできるだけつかないように塗っていくと出来栄えが綺麗になります。220度で予熱したオーブンで12分ほど焼いていきます。きつね色に焼けたら手売りでサクサクミニクロワッサンの完成です。